する。はい、ということでできました、路地裏カレー侍さんのスープカレーです。じゃあ今日はね、このスープカレーを琥珀恵比寿でいただきましょう。いただきます。じゃあ、ね、カレーの方をいただきますか。札幌でね、この前停戦で試合した時ね、一応空港で、ね、新千歳空港の中に入ってる、なんかそのスープカレーはね、食べたんだけどね、それでもめちゃめちゃうまかったんだよね。で、あれで、空港の中のスープカレー屋でめちゃめちゃうまかったから、多分こういうところのやつは、レトルトだとしてもめっちゃうまいと思う。いただきます。ちょっと待って。もう正直言わせてもらっていい？普通。俺風邪ひいてるからかな？いや、でも、琥珀恵比寿すげえうまかったぞ。いや、まずくはないよ。全然でまずくはないけど、普通っすね。ちょっと人参いってみよっか。素揚げした人参。で、スープカレーを。甘口だね。甘口だけど、もっと辛い方が俺好きかな。味が、もっと濃くてもっと辛くてもいい。ということで、お前ら見たか？俺は、マジで嘘つけねえから、いいか？俺に、これから、もしな、仕事を依頼しようと思ってる企業！俺は、おい、ステマだろうが何だろうが、嘘はつかねえぞ！誕生日プレゼントだって、正直に、レビューしちゃうもんね！ということで、柴田でした。くれたことに対しては、ありがとうございます。